ゲームチャンネル。スポルティングクリスタルはこのトーナメント準々決勝ファーストレグをホームで1点差で勝利し、今日はセカンドレグを迎えています。この時間はフラメンゴ対スポルティングクリスタル、こちらをご覧いただきます。このゲームの舞台はリオデジャネイロにありますエスタジオドマラカナ、ブラジルサッカーの聖地として知られています。今日はナイトゲーム、コンディションは晴れの現地です。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。このゲームは4-5-1のシステムで今日来ているんですが、北澤さん、これはどういうシステムで何をとするんですか。そうですね、特に中盤の形勢ですよね、この右左に位置するサイドアタッカーですね、一つのポイントになりますね。サイドアタッカーにボールを配球した中で、そこからドリブルだったりとか、サイドから攻撃のスタートをしてくるっていう狙いがありますよね、はい。さあ、このワントップ、結構これは負担になりそうですね。そうですね、やっぱりこのワントップはボールでキープできること、ためを作れるということは重要になりますよね、はい。もしくはやっぱスピードのある選手ですね、うん、このワントップにスピードのある選手で相手を攻めさせておいてスペースにスピードで攻め込むっていう、このワントップの狙いもあるかもしれませんね、はい。さあ、ゲーム開始です。南米クラブチャンピオンシップ準々決勝セカンドレグ、フラメンゴ対スポルティングクリスタル。スポルティングクリスタル、ファーストレグではホームで勝利を飾りました。ですので今日このセカンドレグは引き分け以上で準決勝への進出が確定します。このパスはキーパーへ、組み立て直します。エボレド、さあ右へ預けて。フラメンゴとしては先ほどからサイドの活性化が目立ちますけどもね、サイドバックがかなり高い位置まで上がってるんですよね、はい。相手が引き気味になっている時ほどこういった形を取ることが一般的と言われてますけどね。全体的にサイドバックが押し上げるというイメージですね。そうですね、まあサイドの厚みは増しますけども、一つ懸念としては味方サイドバックの裏に上がった分のスペースができてしまうので、そこのケアは必要になりますよね、はい。まさにカウンター要注意ってことですね。そうですね。スポルティングクリスタル奪い返します。カルカテラ、まあまだ両チームともシュートはありませんけどもね、立ち上がり様子を伺っているというところでしょうかね。どちらが先に仕掛けるかですよね。裏を狙っていきます。ここで受けるシュート、いやー、決まった。先制、いやー、ドンピシャなタイミングでスペースを生かしましたね。いや、パスを受けるタイミングが絶妙でしたよね。しっかり出してとイメージが共有できていないとこういうもらい方はできないですからね。相手ディフェンダーも一歩対応遅れてましたね。こういうコンマ何秒の判断の差で成り立っているのがフットボールですからね。そう考えると見事なゴールですよね。貴重な先制点を奪いました。ジエゴ、フラメンゴ少し消極的に見えます。ホドウフォ、この辺は人に対して厳しく言ってますよね。さあ、ここでカウンター。カルカテラ、ボールの奪い合い激しいものがあります。ボールのところパス、いや、これはファールを取られました。
レフリーの注意が入ります。直接狙ってきました。速いボールだったんですが決められません。大きくサイドチェンジ。このパスを受けて一人で持ち上がっていく。うまいですね。スペースを狙う。ここで受けてクロス合わせてくるか。撫でるようなボールタッチ。フィリペ、攻撃の際は常にチャンスを狙っている選手です。さあ一気にカウンター。ここで笛。前半が終わりました。前半から得点が動いています。スポルティングクリスタル先制して前半を折り返しています。まだ1点差ではありますけど、しっかり守れてましたから内容としては良かったですよね。あとは相手が来たところでボールを奪ってもう1点という確実な策をしていくのも方法としてはありですよね。南米クラブチャンピオンシップ準々決勝セカンドレグ、フラメンゴ対スポルティングクリスタル。スポルティングクリスタル1点を先制して後半を迎えます。ではセカンドハーフ見ていきましょう。スポルティングクリスタル 1-0 リードです。さあ打つか。足元のクロス。抜ければチャンス。裏へのスルーパス。どうだ。収まったフリーだ。どうだ。シュート。いやー、追加点。これで2点差。今のゴールなんですが、中盤で奪ってという攻撃ですよね。いかがでしたか。いや、チーム全体で非常にうまく攻めれましたよね。奪ってからフィニッシュまでの流れ、手本になるような見事なカウンターアタックでしたよね。3点のリードでリスタート。ラフィーニャ、裏を狙う。打つか。左中間、こぼれた。さらに行った。あっとしぐ。スポルティングクリスタル。これはつながりません。さあどこに出してくる。激しいボールの奪い合いです。ここでファウルがありました。レフリーの答えはイエローカード。審判に抗議しますが、これは認められません。
さあ誰に合わせるのか。もう一度セットプレーのチャンスになります。カルカテラ、激しいボールの奪い合い、ヒューズボール、おっと、縦にボールを送る、これはファウルではなかったようです。さあカウンターを仕掛けます。プレッシャー、ボールは収まりません。ちょっとできるか、シュートが抜けるか、シュート止めた、プレータイム。さあ追いつけるか、どうだ、オフサイドです。フラメンゴは選手交代のようです。さあフラメンゴ2人の選手を入れ替えます。スポルティングクリスタルは2点差リードの残り時間をどのように戦えばいいんでしょうか。まあこの状況でしたら失点だけは避けたいですからね。もう無理しない。シュート、さあカウンタースピードを上げたいところ、この位置で受ける、絶好の位置で受ける、これはファール、イエローカードが出ました。コールの姿を見せますが、これはファール、判定は揺るぎません。危ない状況でしたからね、あのまま打たれるのを失敗したという形でしょう。直接狙える位置ですが、どうでしょう、これラストチャンスですかね。直接、うわー、来たー、いやー素晴らしい。これで点差は3点です。ゴールに吸い込まれていきます。精度の高いキックでしっかり決めてきましたよね。オドンフォ、そしてここで最後の笛、3対0、準決勝進出を決めました。北澤さん、試合の総括をお願いします。スポルティングクリスタルとしてはいい勝ち方をしましたよね。自分たちの持ち味を最大限に発揮して、その上で非常に魅力的なサッカーを展開していましたよね。素晴らしかったですね。はい、ありがとうございます。さあそろそろ放送時間も少なくなってきました。解説は北澤剛さんでお送りいたしました。北澤さん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。